お前らトイレで食ってこい。完全にパワハラです。無料体験の生徒いっぱい教室に集めとかないと。そういう脅迫文のメール。おお。僕1位でも年収パンですから。おはよう、始まりました、まちえちゃんです。さあ、今回は教育百貨店チャンネルのひろと申します。よろしくお願いします。はい、ひろさんにおいでいただきました。教育百貨店チャンネルって塾講師とか、はい、そういった関係のチャンネルですよね。そうですね、もう塾のことばっかり喋ってますね、はい、そんなんでネタ続くんですか。いや、もうかなりきついですよ100本出したぐらいからもうきつくなってて、今700本出してますけど、毎日自利品ですね。まあネタ大変だと思うんですが、そんなひろさんですが、どうも結構ブラックなとこで塾ね働いてたっていうね、はい、名前はちょっと出せないんですよ。うるさいんで、あの会社すごい、もう多分クレームとかされるんで。そうなんですね。言わない方がいいんですけど、来なかったな結構きついの言うとあれなんです。はいはいはい。社名は言えないんですが、ブラック伝説3つぐらいちょっと用意してきたんで。なるほど。それを喋っていきたいかなと思います。はい、塾講師どんだけ大変かっていう、ね、うん、そうですね。武田塾はそんなことないですから、ね、だと思いますよ、ね、フランチャイズのところにもよりますが、まあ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 、それでもかなりブラックじゃない方だと思いますね。ブラックな服着てますけど今ちょっとじゃあちょっと聞かせてくださいよ、はい、あそこの塾のやばい話教師長よりも上の人たちって、一応課長職って呼ばれてる人たちがいるんですよ。ブロック長って呼ばれてる人たちがいるんですけど、うんうんうん、例えばなんですけど、まあ、10人仮にいるとすると、はい、ブロック長会議って必ずお弁当が出るんですよ。はいはいはい。必ず会社の負担でお弁当が出て、必ず食わしてもらって、うん、食ってからみんな帰るみたいな感じなんです。はいはいはい。でブロック長が10人借りているとすると、うん、例えば夏期講習の動員、はい、人を連れてくるの達成率みたいなのが1位から10位まで出るんですけど、はい、まさか1位、はい、2位はジョジョ園弁当が出るんですよ。1個5000円。はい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 。で3位4位は焼肉弁当が出るんですよ。少し劣化してます。この辺までまだいいです。で5位6位は幕の内弁当が出るんですよ。へえ、はいはいはい。でこの辺までは一応百貨店で買ってるんですけど、なるほど。7位8位になると近くのローソンのコンビニ弁当になって、9位10位になると誰が握ったか分かんない味がついてない白米が支給されるんですよ。ほう。でそれをお前らトイレで食ってこいっていう。すげえ。反省しろって言われて、トイレに2人連れられてって食うんですよ。で一応食ってるふりをするんですけど、はい、味ついてないんで唾液出ない。食えない。唾液出ないから、はい、まあ大便器の方に入れて流して、はいはいはい、すいませんでしたって出て、お反省しろっつって帰らされる。なるほど。完全にパワハラです。すごい。いや、テレビのバラエティ番組でよくあるやつじゃないですかね。格付けされるやつね。何位はこれみたいな。そうですそうです。最後握り飯になってること多いですもん。そうです。塩味も出てないです。汗。もしかしたら汗、そうですね。自分の汗が入ったかもしれないです。すごい。こんな感じで、っていうのがありますね。ブロック長たちはそれを味わうわけですね。味わうわけです。ブロックっていうのがあるんですよ、それぞれ、ね、そうですね、教室が、そうですね、教室がいくつかあって、そこを統括してる、統括してるたちですね、ブロック長なんですけど、へえ、そうなんですね、っていうのがありますね。なるほどね、僕が働いてたところね、ブロック長いましたけど。2つ目ですか。2つ目で、はい、これが今課長レベルまでの話なんですけど、はい、教師長レベルまで、うん、まあ、タイプレシックで言うと、その校舎長のレベルまで被害が及ぶことがあるんですよ。まあ、被害、まあ、来るパワハラ系なんですけど、例えばなんですけど、夏期講習の人数が集まってない、はい、無料体験の人数が集まってないってなると、はい、急に本部の、めっちゃ偉いですね、うん、本部長みたいな、はいはい、例えば小中授業部本部長とか、うんうん、その辺のクラスの人が急に校舎に電話かけてきて、はいはい、来週の火曜日、俺が授業やってあげるよ。え、なんすかそれって言うんですよ、うん、じゃあよろしくねって言って切るんですよ。これ何を意味するかっていうと、うん、俺が行くんだから無料体験の生徒いっぱい教室に集めとかないとみたいな、そういう、実際にその日出欠取りますから、うん、紙みたいなのありますよね、うん、そうすると横に在籍生なのか、うん、外部から来た生徒なのかっていうのが当然左側に全部載ってるわけなんですけど、うん、その時に体験生って書いてある、うん、人数が少ないと当然授業終わってからまあ同活ですよね、お前俺が来るって分かってなんだと思った、舐めてんじゃねえぞ、来週のもう一回来るから集めとけみたいなことが起きます。おーすげえ、当時の公開授業見てあでも当時の公開授業はまあ有名な先生が行くから、まあ、自動的に来ると思うんですけど、うん、どこの誰だか知らんすか、うん、わかんない、そうわけのわからないおっさん、おっさんです、おっさんです、それが行ってやるからなみたいな感じ、そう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 、
なのでその電話かかってくると当然教師長もハラハラしますけど、ブロック長にも覚えきますよね、はいはいはい、でブロック長も人集めろってなってなるんですけど、1週間とかでそんなたくさん集まんないですから、はい、集まっても1とかなんで、はいはい、お前1とか舐めてんのかみたいな、でしかもそれってそのための枠があるわけじゃないわけですね、だから公開授業みたいなのはないわけです、ないわけです、特別じゃなくて、あ特別な場合もあるんですけど、特別授業シェア用の場合もありますし、はいはい、なんか通常授業、通常授業に代行として、代行と入る、なんだかその人教えられるんですかちゃんと、まあ一応なんか一応と教えられる科目で入ってくるんですけど、はい、ですね、テスト対策、定期テスト対策が日曜日に行ってるんだと、はいはい、じゃあ俺がやってあげるから、はいはい、俺休みだぞ、俺が休みなのにわざわざお前の講師のために出てやるんだから言いたいこと分かってるよねってなります。定期テスト対策で、体験ってあんまないでしょ、ね、はあ、なるほどね。それはやっぱりこうやってやることによって無知を入れるみたいな感じなんですか。そうそう、無知をひたすら無知を入れ続ける。そうね。達成した時だけ一応雨をあげる。雨をあげると。基本的には無知100回ですね。ああ、無知100回で雨1回。雨がバキャン。そんな感じです。なるほど。さすがですね。やっぱりですね。うん、教師レベルだとこの辺ぐらいまで来ることはパワハラとしてありますね。うんうん、じゃあ3つ目、末端ぐらいまで、はい、まあ、末端に直接結構上の人がバッて言うことはないです、はいはいはい、はい、あのすぐパワハラ問題に発展してやめて労働基準監督署が書き込まれるとかなるんで、はいはいはい、いきなり末端にバンと言わないんですけど、脅迫文のメールが来るんですよ、はいはいはい、あの G メールって文字の大きさ、まあ、一応バーって打つとある程度決まってるじゃないですか、はいはいはい、あれ大きさを大きくすることもできるし、はい、色を変えることもできます、うん、そうすると迫力ある割とメールにすることもできますよね、はいはい、全部黒背景みたいなできますよね、で例えば一番上の人が送ってくるメールとか、はい、例えばですよ、うん、横浜エリア丸、これはいいんですよ、セーフですね、はいはい、黒文字で普通に書いてあるんですよ、はい、例えば川崎エリアダメ、はいはいはい、これはちょっと青文字で書いてあるんですよ、うんうん、で例えば横須賀エリア、うん、クソとか、はい、あと湘南エリア、うん、とか、でそれだけ赤文字で書いてますよ。ああなるほどね。だから湘南エリアの人たちっていうのは自分が末端でも自分が湘南エリアっていう自覚がありますから、うん、一番上からって言われてるので。うん、何ちゅう会社だと思うわけですよ、末端からすると。P が大変ですよ。これ YouTube ダメですから。ダメですからね。っていう風になってるんで、はい、もうそこでダメになっちゃって辞めていく人たちもいますし、はいはいはい、でも結果出せばいいものをくれるんですよね。助演弁当とか支給されるんですよね。って思ってる人たちは、まあ一回教師長に上がる。でもそれ以上は行きたくないって人も結構いるんで、教師長までやって辞めちゃう。なるほど、っていう人たちもいます。じゃあ同じだと、ね、僕もそうです、僕も教師長までやってそれ以上は無理だなと思ったので、なるほど、転職した感じ、うんうんうん、ね、まあそうですね、ブラックですね、ちょっとまあね、エリアでね絞られちゃう気はしましたけどね、景品のエリアなんだって、はい、そちらです。そういう感じになって、でもじゃあ辞めた理由は何だったんですか。僕はそこで営業成績1位を取ったら辞めようと思ったんですよ、はい、おお、なるほど、で実際取りました。へえ。なのでもうやり残したくないと思ったんで、うん、もう営業ゴリゴリの業界に行こうと思って人材紹介業、転職エージェントの方に、まあ、転職してみた。また今度は飛行機が飛んでしまう。音がついてないって、はい、1位を取ったということで、はい、いやでも1位だったら出世街道じゃないですか。だって出世できたかもしれないですね。校舎からブロックエリアみたいな方向へ行って行って、ね、出世して恫喝する側に回った。恫喝する側に回った可能性はあるかもしれないです。出世していった。そうですね、なるほどね、そうなんです、こういう感じでブラックな塾結構いっぱいありますんで、ね、生徒にとっていいかどうかはちょっと不明ですけど。そうですね、はい、まあ皆さん気をつけていただければな。そうですね、だから塾講師やるとか塾の社員やるっていう方はお気をつけください。お気をつけください。はい、はい、武田塾は綺麗な方ですか。私はホワイトだと思いますよ。はい、ぜひそちらを考えてみては。なんで私が宣伝してるのか。オーナーがなんか全体を宣伝してるみたいなんですけど、はい、武田塾の講座長に、ね、なった方がいいですよっていうところです。ただまあね、イメージ持ってるね、かなり塾って外の人分かんないんで。そうですよね。だから校舎長がどれぐらいお金もらえるとかも全く分かんない。はいはいはい。とかどういう状況かも分かんない人すごく多いんで、一人だって申し込んできた人で希望の額どれぐらいですかって言って年収1000万って言ったやつがいました。校舎長で年収1000万もらおうと思ってるんだと思って。なかなかないですね、はい、多分やっぱり分かんないんだなと思って。うん、分かんないですね。塾業界って知らないんだなって。そうですね、僕1位でも年収500万でしたからね。そうなんですか、はい、500万でした。
いやブラックだな。保証金も全部入れてるんですよ、全部入れて500万。恐ろしい。はい、はい、ということですよ。わかりました。はい、ご視聴ありがとうございました。ギボーチン。